今日平年より1日遅く、去年より21日遅い梅雨入りの発表があった東海地方。名古屋市内でも午前中から断続的に雨が降っています。特に三重県では南部を中心にやや強い雨を観測し、降り始めからの雨量は尾鷲市で90ミリなどとまとまった雨になっています。今夜は1時間に50ミリ前後の非常に激しい雨が降り、大雨になるところがある見込みです。先日の台風6号の影響で大雨になった地域では、少しの雨でも土砂災害の危険度が高まる恐れがあり、気象台が注意・警戒を呼びかけています。